まいますよね。いやー、立派だな、小原選手。81キロ級の小原選手が130キロの級の、あ、130キロの上田選手を投げてそうです勝利しましね、た。上田選手なんて本当、最も難しいんじゃないかと思うような選手ですからね。また軽量級出身者としてこう金銭に触れるところなんじゃそないうですでか。すね、やはり展開がうまいですし、もう大外大外と見せて、小内刈りっていうところでね、本当にうまく、はい。はい、攻めたなと思います。良い技でした。あ、この声は。こちらが赤の柔道、赤の帯を締めております、石内祐希選手。昨年度3位の選手、選手の間で非常に強いと評価が高い、右足車の得意な選手です。そして先ほどの声がこちらの高橋翼選手、国士舘大学の2年生、作陽高校出身、先日の全日本ジュニアでは決勝まで進んでいます。これ面白いですね。面白いですね。はい。石内選手、体が強くてとにかく組み手がうまい。昨年の石内選手の試合内容は本当素晴らしかったですい、ベね。スト4入りしたんですが。羽賀選手に関節捉えるところ以外ははい。危ないところが一回もなかったんじゃないそうかなでと。すね。組み手がうまくて、またそれが得意の足車につながる、つながり投げましにたつながる組み立てをする人なんですよね。ね。あ。81キロ級代表の藤原宗太郎選藤手原を。選手が投げられましたはね。い。あれも藤原選手が、もうそこ外せば足車に行けるよというはい。組み手が完成していました。完成しましたおね。互いに指導が入りまして、試合が続きます。石内選手、右組み。高橋翼選手も右組みの相四つです。石内選手は柔道のタイプ的には引き手が欲しい方なんですよね。そうですね。昨年は肩関節のショット、多かったですね。はい、当たるのが多かったんで、釣り手の動かしがすごく目立ってましたけども、引き手から取るのもうまいですね。引き手を持ったまま、この首裏にアプローチ3度いきました。はい。高橋選手が今、肩車。あそこで高橋選手を反時計回りに重心をかけさせるような動そうきを強いたいわけですよね。そうすると、右前隅に投げる右の足車を仕掛けることができます、石内選手。ですね。安定性がいいですね。はい。全日本で高藤選手とも当たったことがありましたね。高藤選手、酷な組み合わせでしたね。いろんな引き出しを出しましたけども、なかなか崩せなかったはい。ですね。小内刈りを当てて前に出て、前です首裏ね。届きました、奥に。上げて、上げて、前に出して、出して、出して。いやー、ですも、ごい。いってあげないですね。小内刈りだ。高橋選手、もうまともないし、持ててもいない、苦しいところです。小内刈り、小内刈り、小内刈り、支え釣り込み足。ブロッキングにならないように技をかけまくってますそうね。ですね。当然ながら高橋選手に指導2つ目です。むしろあの展開で指導1つで済んだことが、そうですはね。い、良かったんじゃないかというぐらい一方的な形でした。高橋選手、指導2つ背負ってしまいました。石内選手の脇に見えるんですけど、ちょっとこう前腕の内側っていうんですかあ、ね。なるほど。内中袖というか、そうこうですね。力がこう外にかけやすい位置ですね。そうですね。なので、相手が右手を使えない状態がついてるんですよそうね。ですね。右手がない状態ですね、高橋選手。あそこですね。はい。あの場所であ、うすまいでね。すね。また同じですね、これはね。い。力かかる状態できました。左の袖釣り込み腰の形で無理やり展開を切りました、高橋選手。残り時間47秒。去年も淡々とやってましたね、はい。組み手争いを。表情を変えずに、表この情を変えずにですね。
行き上がらずに。そうですね、高橋選手今奥を叩きに行ったんですけど、やっぱちょっと組み手が刹那的なんですよね。やっぱりですね、もう手のひらの使い方がその内側の袖を押さえたいっていう、それを前提にしてやり方で、今度今はちょっと外側を持ちました。4分間が終了。あ、ちょっと頭が当たりましたか。当たりましたね、はい、模型で取るときですね。高橋選手の突進と勝ち合ってしまったか。大丈夫ですかね。でも冷静だと思います。多分淡々と同じところをついてくると思います、はい、この引き手の強烈。高橋選手も手のひらを首裏に当ててるところまで肘を上げて柔道着を少なくして切ろうとしました。そうですね、そうですね、朝日先生の言うとおり淡々と繰り返します。繰り返すんですよね。引き手を深く抱き込んで首の裏を狙って頭、はい、相手の左側に手首を下ろすと完成です。高橋選手なすすべなし。あ、肘を上げて柔道着を少なくして切りました。前に出ます。これまたやり直しますね。あ、今のもうまかった、はい、入りだったんですけど、あれじゃいかないんですよね。高橋選手に消極的試合姿勢の指導、3つ目の指導で試合が終わりました。石内選手の相手の指導さん反則負けによる勝利。ちょっとさまわった試合ですか ね、 ですね。強さが際立ちましたね、はい、やはり強い選手っていうのはぶれないというか、はい、自分がやることをしっかりやって試合に臨むという感じですね、はい、一か八かじゃなくてしっかり準備ができているというふうに見えますね。体型もそうですが、同じ旭川選手の永瀬選手を彷彿とさせるような試合ぶりでしたね、うん、徹底ぶりというか。そうですね。